ロッキーどうしたの、ロッキーちゃん。おや、石の様子が。いや、今大丈夫。ピッピッごめんさ、なんかさ、男子4人がさ、小柄な女の子がいじめるっていうさ、壮絶な画面が落ちてるんだけど、私はこれに対してどう突っ込めばいい。とりあえず中に入っていきましょう。それ。話はそれからだ。一緒に煽ればいい。いや、ちょっと私、この4人と違うんで。ロッキーちゃん、頑張って。待ってください。助けてくれないですか。かわいい。助けてくださいよ。大好き。シートさん、早く進行してくださいよ。始めましょうか。いや、なんか、そうね、始めようか。いや、割とこう、このままでもいいんじゃないかなって。よくないです。よくない。はい、THK ラジオ学類第219回の放送後期ラジオ学類控え室です。ここからのお相手は、つくば、じゃなかった、THK3 年ラジオ学類長の石井隆義と、あ、パーだね、パー。あ、パーソナリティを今回務めさせていただきました、THK2 年の石井優子と、はい、同じくパーソナリティを務めさせていただきました、THK3 年の澤田と、はい、今回構成を務めました、THK2 年の秋山と、はい、今回技術を務めました THK2 年の大中と、今回 AD を務めました THK3 年の山下です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、まあ壮絶ではないか、普通か、割とこんなもんだね。こんなもんの回だったよ。よくあるよこんな回。平和な回平和な回だったね。平和な回だったな。平和な回だったな。息を唱えたいです。いやだからさ、平和な回だったな。平和な回だったな。いい、あのね、みんなにとっての平和とか日常とかの概念が、はいはい、こう我々と違う。あ、なるほど。っていうだけの話です。観点の違いがあるとで、僕らが正しいんですよね。待ってください。そうだね、まあ、多数決だから、うん、しゃあない、多数決の原理だから。絶対的な正解と不正解はないから。そうそうそう、まあわかるけど、まあまあまあそうなんだけど、なんか今回はこっちから見れば頭の湧いた人たちが多数派だからしょうがない、そっちに合わせましょうねっていう、それだけの話。なるほど。か頭が湧いてたんじゃなくて、頭の湧いたシーンを澤田くんにしてほしいっていう説ならお願いであっただけであって、自分が頭が湧いてると一言も言ってないんだよな。それが頭湧いてるっつってんだよ。はい、それでは企画でしたね。企画2本立てでした今回は。お疲れ様でした。教育実習から、はい、まず教育実習お昼寝、はい、誰がこれ決めたの。はい、僕は決めました。なんでお昼寝だったの。企画が決まらなくて、うん、とりあえずロッキーさんに、うん、なんか LINE で、うん、得意なことは何ですかって聞いたんです、うん、はい、そしたら返ってきた答えがお昼寝だったので、そのままぶっ込みました。どうなの、はい、なんかこう得意なこれはこう、はい、構成じゃなくて答えた側がどうなの。え、うん、得意ですよ、いつでも寝れます。かっこいいです。まあほら、まあそっか、いつでも寝れるっていうのは特技ではあるかなとは思う、はい、確かに。のび太くん的なあれですよね。はい、まあ、のび太くんには負けるんです。でもそれはいつでも寝れるのが得意なことであって、お昼寝が得意なのではないんで。お昼寝得意なんです。あの夜じゃないんです。夜はむしろ起きちゃうんで、お昼って点が大事なんです。それ昼寝てるから大丈夫。はい、夜起きるでしょうよそれ。はい、そういう逆転してない中や。ただの夜型人間だと思うんですけど。でも夜も寝れるんですけど、うん、お昼寝の方がスッて寝れるんです。わかります。それだからそこで寝ちゃうから夜をスッと寝れないんだと思う。いやでも夜も寝れる。なんか1日ぐらいこう目を、あの昼間もガッと目を開けといて、はい、夜吸って寝れるようになったらちょっとお昼寝を控えた方がいいと思う。わかりました。はい、頑張ります。頑張ろう。目をかっぴらきます。かっぴら、その大きでクリックリッ、はい、とした丸い目をかっぴらくといいんだと思う。あ、ここもあれですね、音声では伝わらないんですね。そうだね、伝わらないね。すごい頑張って今カッて開けたんですけど。いや、こうあなたの顔を知ってる人にはきっと伝わったよ。後でこうブログに写真を、ブログに上がりますよね。あ、じゃあ目をか、うん、どうせ上がる、うん、カッと開けます。そうだね、それが良いね。じゃあ、はい、アップの写真をね、 AD の権限で上げとくことにします。待ってください、うん、はい、それが良いです。待ってください、本当ですか。え、はい、でてか1分間講義何喋ってたっけ。もうなんか昼寝をするときに邪念があってはいけない。なんか水の上で寝るとか言ってなかった。そんなこと言ってたね。そういえば、水の上 でも寝てても、お昼に寝ればお昼寝なんです。それでも危険じゃね。てかまず水の上で寝るってやばくね、状況が。でもなんかプールとかでプカーって浮いてハーってやることないですか。多分その後意識がふっと消えて、ふっと消えて、そのまま消えるんだと思う。沈まね、沈めますかね。むしろロッキーを俺らが沈めてる感じがある。ズブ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 、だって人間水に浮かないし。
正論ですね。わかんないんですか？わかんない。頑張れば。このなんか圧倒的に3年生の3人がこう現実を突きつけすぎてこうどう頑張ってもこうねダメだわ。うん、わかる。いや、せやな。いや、しだしだって水は潜るものだよね。まあ俺にとってはいや、そうでもないよ。そういう話じゃねえよ。おう、そうか。水があれば何でも潜るわけじゃねえよ。あー、さすが学校一長。まあまあ海は ね、うん、いや見てるのも好きだよ普通に。そうやな、うん、まあでもとりあえず寝るところではない、ね、寝るとこではない。水の上で寝る、水の上は寝るとこではない。あ、わかりました、うん、記憶しておきます、うん、今後の参考にさせていただきます。でも子供用のちっちゃいビニールプールだったらいいかもしれない。かわいい。なるほど、かわいい。なるほど。いや、うん、ちょっとあ、かわいい。厳しいものがありますね。かわいいね。やめましょう。何が厳しかった？今全然。水の上で寝るのはやめましょう。かわいい。ダメですよ、大学生がそんな子供用プールに浮いてちゃおかしいじゃないですか。かわいい。考えてみてくださいよ。え、別に子供だからいいじゃん。そのネタやめましょう。そのネタほらリスナーの皆さん分かりませんか？いやでも写真を見れば分かる。え、分かりませんから。え、写真見ても分かりませんから。写真、普段の集合写真とは別に、はい、私と、はい、技術の大春くんと、はいはいはい、学類長のシータ氏とあなたが3人並んで比較画像こう全身が写った写真あげる。はいよ、撮っとく撮っとく。 AD 権限で撮る撮る。待ってください、待ってください。ロッキーちゃん、ロッキーちゃん、先輩に撮らせてくれないんですか？ロッキーちゃん、先輩に撮らせてくれないんですか、その写真？わかりました。きついな。うわー、きつい。はい、ブログをご覧ください。ブログをご覧ください。本当にやるんですか？ご期待。まあでもなんかね、こう昼寝は昼寝ってまではいかないけど、こうなんかよく一般社会でも仮眠を取るのは大事って言われるよね、夕方ぐらいになると、うん、ああ、そっか。それこそ15分ぐらい寝ると頭がスッキリするって聞くよね。10分20分ぐらいの仮眠はこう仕事を効率よく処理していく上で大事らしいですよ、夕方ぐらい。え、でもロッキーちゃんの最初のやつって何にも考えないことがあるから、そんななんか仕事のための仮眠じゃないんだ。この人はこう何かやることがあってもそれを全て現実逃避してダミーを貪ろうっていう人だったので。つまり私が得意なのは現実逃避ってことですかね。かわいいな。あ、かわいいな。なんでこんなにかわいいんだろう。もういや、触れない。次行こう、はい、次行こう、はい、あ、でもそういえば仮眠取るのってさ、はい、なんかさ、うん、3の倍数がいいらしいね、時間で。仮眠はそうなの？え、じゃあ 3分9分15分、なんかそんな感じ。刻むな。いや、そこまで刻まないだろうけどね。あの一般的な睡眠周期として基本的標準値が1時間半なので、うん、その1時間半つまり90分の倍数で取るのがいいとは言われている、うん。あ、まあまあ、そうか。じゃあ3分単位とかじゃないのか。そんな短くない。なるほど。入れてどんなに。君はカップ麺にお湯を入れてから寝ますかって感じ。それに。え、でもなんか3分ぐらい目をつぶっとくと幸せな気分するじゃん。それはあるよね。それは別に寝てないじゃん。はい、はい。というわけで後半企画。はい。このシチュエーションなんだ。まずありがとうございました。あ、ね、お疲れ様でした。はい、した技術人の方々お疲れ様でした。イエーイ。パーソナリティも。うん、お疲れ様でした。楽しかった。ロッキーちゃん、よかったよ。顔が、はいはい、なんか謝っとくね、はい、悪い先輩でごめんなさい。はい、諦めだよ。てかさ、え、一つ言うけど、普段超煽ってくるからこういう時ぐらい煽り返していいと思うんだよ、沢田くんのこと。僕別に煽ってるつもりないんですけどね。え、なんかこう障害者が一方的に煽られてるって不意調して回るから。不意調して回る。この状況が煽られてる。じゃあしょうがない。じゃあこうそちらがそう出れたら私もね、出方がありますよ。もうさ、なんかさ、今日で一番さ生き生きと喋ってるんだけど。僕はもっと平和な人生を過ごしたいです。要するにみんな煽るのが好きなんでしょって話なんだけど。まあね、怖い。そういうサークルですよ、うん。はい、でどんなお題があったんでしたっけ。一つ目がお題が、こちらの一つ目さんからですね、うん、これかクリーチョ書いてたよね。あ、そうだね。土砂降りの中、傘を持ってなくて帰れなくて困って、の結社にとどまっている彼女を見かけた時っていう、こうなんかすごい夕立とかこう突発的なゲリラ豪雨とかだったらまだ分かんなくもないけど、もしこれ、うん、今日雨の予報が出てるのにそうしてたら、まずはぶん殴るとこからスタートですね。え、でもさ、忘れることあるじゃん。え、傘は持ってある。ガチ引き、ガチ引き。でもさ、自分でその日の天候を判断して必要なもの持って歩けよ。いや、まあそうなんだけどさ、あ、そうだけどさ、厳しい。
こうなんかそれができないようじゃ一般社会で生きていけないから頑張ってねっていう厳しいと言いつつ問いつつ、ね、問いつつ、だからその問いつつだから知ってる点でこう、うん、あのソ連とのギャップで2個目のねあれが来るからね、うん、まあまあもうこの後この後先にロッキーちゃんの一つ目、うん、あはい私は一夜の相手が怪我をしてしまいました。あなたは絆創膏と飲み物を持って駆け寄ります。で別にあなたのためじゃないんだから的な感じでツンデレに心配してください。なんかね、うん、あなた方がやらせたいことをやる企画だったらそういう風に明言していただいて構わないんですけど、どうなんですか構成さん。あのここまでやれんなつもりはなかったですけど、あのこう俺の想像の100倍は面白いものを書いてくれたんでその方向でいきました。はい辛いです。結果オーライ。結果オーライ。何がですか？何がいいオーライなんですか？なんか何が一番良かったってロッキーちゃんの罵倒用語が少ないのがめっちゃ良かった。可愛い。だあー可愛い。だってこれだって明らかにだって心配して書き寄ってるじゃないですか。なんか心配して書き寄ってもそこで罵倒するのがツンデレだと思ってるんだよ勝手に。えでも別にあなたのためじゃないんだからって言ったら一体誰のためなんだろうって考えて瞑想しました。だからあれだよ、なんか例えばかわいい今回はさかわいいすっ転んでるわけじゃんその人が、はい、だからさなんかこうどんくさいみたいなことをさ、はい、言ったりとかっていうのが割とありがちなパターンだけど、なんかそれこそよくあるのはあのクラスなんか他の人と対してなんかあの何々の恥なんだから的なセリフを入れるとかがよく、ああなるほど、罵倒すればよかったんですね。あなたはそういうのが一切ないから、こうなんか我々みたいな悪意に染まったボキャブラリーの持ち主とは違うんだなっていうのがよくわかる。特にこのね3年生人の、うんね、そうだね学びました。3年生よ、3人じゃないですからね、もう1人いましたからね。はい、うん、あそういえば問題を書いた1人、ね、そうそうそうしっかりはい自己紹介。え今問題書いた人がいるんですけど、あ、はい、あのどういう気分で書いたかこう教えていただけると。ロッキーちゃんにこうツンデレされたいなと思って、ちょっとこうそういう言葉を投げてもらえるかなと思ったら、ロッキーちゃんの罵倒用語がしょうがないなしかなくて燃えしなんかもはやツンデレってかお姉さんだよね、かわいかったまあ別に本人の属性がツンデレじゃないならこう、うん、覚える必要はないです先生やな。だってそれこそツンデレって言ったら沢田くんだしね。それな、あまあでもそんなツンデレの沢田くんが2問目ではデレをデレをだって2問目は優しくしろって書いてあるもんね。こう甘いからしになって病気でデートを逃して落ち込む彼女の看病って書いてあるんですけど、うんうん、まあしょうがないじゃんっていう。えなかなかしょうがないじゃんって普段言わない、うちらそれこそうちらに対しては言わないタイプだから、こうなんかこう言ってもらえるのがね、いや私は声を大にしてあなた方に言いたい、人間は健康が第一ですいやまあそうだけど、顔を背けるんじゃない、そういう話じゃない、今そういう話じゃないんだよ、沢田くんのツンデレの話なんだよ、わかるか。知らないよ、知らなくないよ、知らなくないよ、知らない。まあなんかね、健康を崩してしまったらそれを回復するのに努めるのが第一なので、うん、しょうがないんですよ。そんな状態で出かけてさ、こうなんか病状が悪化するとかめんどくさいじゃん、あとあと。なんかいろ、なんか全部さっき言ったとやっぱりツンデレの言い訳にしか聞こえないから楽しい。ねえ、ね、すごいよね。ちょセリフが脳内変換されてる。ねえ、わ、ね、かる。なんかそれはもう受け取り手の問題だから発信者側は感知しないんで好きにしてください。うん、うん、はい。はい。せやな。はい。でロッキーちゃんの2つ目難問でしたね。なかなか、はい、これ書いたのが技術の大原くんだっけ、舞台設定が細けえんだって。夏実家に帰省して地元の夏祭りで幼馴染の男の子に会ったら、昔は幼かったのに急に大人びて見えた時それ買ったの美味しそうだねって言われてでもあれ屋台とか言葉出せばよかったのに。あそういうこと、そういうこと、もうすぐ花火だね的なセリフがあったじゃん。なんかテンパりましたね、完全に。どうしようどうしよう、夏祭り、あなんか買ってると思うみたいな、なんか綿飴とかチョコバナナとか美味しそうみたいなそういうのも出しちゃってもなるほど、なるほど。いや難しいですね。まあでもあのやっぱりね、どこまでの単語を使っていいかっていうのを線引きはちょっと難しかったですね。まあそうですね、なんか夏祭り、そうですね、なんか具体的なのをそう言えばよかったですね。ちょっと後悔です、うん、後悔が残ります。もう一回やってみる。えおえ、そこでおえ、はいじゃあ行きます。え私だけ
けですか。ちょっとちょ行きますよ。行きますよ。いいですか。いいですか。いいですか。はい。はい。じゃあ行きます。本番5秒前。4、3、2、1。はい。わあ、このチョコバナナ美味しそうだな。あれ、何々くんもチョコバナナ買いに来たの？久しぶり。あ、なんかすごくおっとかっこよくなったね。あー、なんか緊張しちゃうな。なんか向こうで花火やってるみたいだよ。行こうよ。こんな感じですか。さっきと変わってない。こうなんか第一声がさ、チョコバナナ買いに来たのなど本当面白いよね。祭りに来たんだよ。チョコバナナ買いに来たんだよ。ねえ、なんかさ、やっぱりさ、うちらがさ、性格が本当にひねくれてるだけでさ、ロッキーちゃんがいかにさ、清らかでこう、まっすぐでさ、可愛い顔、ディシーと感じてこうさ、こうなんかからかってるのが心が痛くなってくるレベルの。違うね。我々はこう反省しなきゃいけないよね。そうだね。特に本当にね、ここら辺も、ここら辺さ、心が、執行代反省しよう。全員反省、執行代全員。申し訳ありませんでした。申し訳ありませんでした。ロッキーちゃんごめんなさい。申し訳ありませんでした。でそんなロッキーだけにやらせると思いますか。でももう時間がないんだよな。いやでもな。時間がここに3枚。てかもう17分。3枚。嘘。自分のは。自分のは。やんの。じゃあ可愛くない。3枚って何の3枚。実はですね、さっきやった3枚。収録の間にですね、大春に、シータさんの文を書いてもらい、なんで貴様そんなの書いたんだよ。サーリーさんにののさんの文を書いてもらい、でもこのくだりカットされるよ。もう15分超えて17分だよ。カットされるよ。いやでもカットされるなら、なんでアキベの文がないの。いやなんか頼む人いなかったんで。ゆめちゃん今からアキベの文作ろう。じゃあいいですよ。やりますからやってくださいね。書いてあるの誰。名前が書いてあるよ。澤田くんさ、ウフじゃねえよ。もちろんこんなこうね、そのまま終わらせるわけないじゃないですか。まあおのおの確認していただいて、うん、わあ、ちょっと待って、とりあえずで俺の分はゆめちゃんが書いてると。ちょっと待って、私どのシチュエーションだよこれ。あのちなみに、おはる、ちなみに貴様、はい、ちなみに貴様、おはるとののさんの分は俺も見てないんでわかんないです。貴様ふざけんなよ。すごいなんかシータ氏が荒ぶっている。てめえ覚えとけ。沢田君私は一体あなたこれ何のこうどのイメージで私見られてるのかちょっとね笑うよこれ。はい、頑張。はい、はい、というわけでここまでちょっとカットされたんですけれども、嘘だ。だってしゃあないじゃん。なんかうちわネタとかあるし、なんかね、プロポーズとかうちわネタってどちらかというとでもシータさんだけですよね。いやまあここもそうだろ。あ、まあ大春もそう。大春もそうか。、うん、だって本人ナンパ師じゃないしね。なんで編集点作ったのに持ってくるんですか。なんで掘り返す。バレた、まあ、バレたか。バレる部分を持ってくるのは絶対間違ってる。まあ、ディレクターズカット版が欲しい方は、ラジ学のメールアドレスまでメール送ってください。はい、ノーカット版をね、ノーカット版がお届けしますね。お届けしますので、はい、はい、リレートーク入りましょうか。お昼寝してみたい場所、まああのね、山下さんあれですから、来週あれですから、来週行ってください。今ここで言ってもいいだ。ダメです。はい、時間がないのでパッパと行きましょう。じゃあ構成のりょうた。はい、お昼寝したいしてみたい場所、うん、こう普通にこう筑波大学こう2学と3学っていうのがあるんですけど、その間に芝生があるんですよね。単純に俺そこで寝てみたい。いいじゃないですか。はい、わかるね。はい、じゃあ次行きましょう。はい、じゃあ僕はあれですね、学校の屋上で寝てみたい。あ、夏とかのあの入道雲とか見ながらゆっくり寝てみたい。なん青春だね。なんか青春だね。すげえわ。そんな感じですかね。はい、シータシどうすか。俺はね、まあでも部屋の中がいいかな普通に。いいよね。うん、あでもなんかこう、なんだろう、そうだな、なんかちょっと窓とか開けてこうレースのカーテンがひらひらって揺らめいてる中、こうで木漏れ日じゃねえや、太陽の光がちょっと差してる中寝る感じ。はい、わかるのよ。うん、そんな感じ。はい、とても共感できるそれ。お昼ねしたいね。したいです。もう夜だけどね。そろそろ寝る時間だよね。
もう活動限界迎えて寝る時間だよね。しゃーそうだよね。良い子は寝る時間だよね。あ、どうしてそんなことを言うんですか。でしょ、大丈夫、でしょ、起きてますよ。え、待って、この時間まで元気ですよ。ごめんね、ごめんね、ここではっきりさせたい。待って、まずこの時間までここにいるの大丈夫？これが大丈夫です。こうなんかほらよく言われるじゃん、夕方5時までに帰ろうねとか。いや、あの、言われない、言われないです。いや、うちはネタですからこれ、うん、わかんないですから。でも写真を見ればわかる。写真見てもわかんないですから。もうだってもう収録時間でもうすぐ7時ですもんね。夜の7時ですもんね。今ちょっとやばいですよね。午前中にテストがあった影響でこう遅いもんね、収録開始が、ね、今日。うちはネタからこう、ね、白日のもとにさらされる公式ネタへと。待ってください、公式にしないでください。ダメです、ダメです、ダメです。ここに AD がおるだろ。いや、よしましょう、よしましょう。でももうすでにこう何回かラジカク放送されてバレてる感あるよね。全然バレてないです。しかもだって中央さんとか、え、早稲田さんだっけ、一緒に練習したの。そうだね、ご存知なんでしょ。いや、そんなことないですよ。なんかてかもう声でわかるよね。いや、なんかあの小学生なんか可愛いねっていうか、小学生みよちいや、はいはい、じゃあ来週の例会に期待しながらそろそろ終わりましょうかね。頑張ります。というわけで、ここまでのお相手は THK3 年ラジオ学理長の石井孝義と、はい、THK2 年パーソナリティを務めました石井優子と、 THK3 年の澤田と、はい、今回構成を務めました THK2 年の秋山と、はい、技術を務めました THK2 年大中と、 THK3 年山下でした。それでは皆さん、さようなら。バイバイ。バイバイ。公式だよ。3歳じゃないです、19歳です。もうすぐ20歳です。写真撮ろうかな。写真だね。